コロコロ拓也です。コロコロコロカズヤです。ザタッチです。コロコロコロザおしゃです。シャカシャカシャカコロお待ちです。さあということで、今日はですねモンストサイコロチャレンジ、なんですか、ね、なんでしょうか。それなんでザって言ったんですか、はい、それはなんでザって言ったの。勝手につけてダメです。ザの野望をあげてないから。あ、ですか。もらっていいもんだと思って まだあげてないから、はい、すいません、はい、はい、ということでサイコロチャレンジというのはですね、はい、今からみんなでサイコロを振ってですね、はい、はいはいはい、もう出た目に、関して出た目によってこの行くクエストも違うし、はい、連れてくモンスターも違う。へぇ、ね、新企画でございます、はい、面白そうです。全部サイコロで決めると。そうなんです、はい、まずサイコロでクエストを決めるんですけども、はい、1か2が出たら、はい、超絶に行きます。あ、超絶、超絶、超絶ですね。はいはい、はい、分かりました。はい、3、4が出たら、はい、激究極に行きます。激究極、はい、はい、5、6が出たら究極に行きます。なるほど、ね、はい、なるほど。この行くクエストは自分で決めていいと。なるほど、はいはい、自分たちで決めて、4人一緒に行くんで、わかりました。だから超絶でもイザナミでもいいし、クシナダでもいい。なるほど、決めていいんだね。そうそうそう、なるほど。1、2が超絶ですね、はい、で、連れてくキャラは、連れてくモンスター、ここが問題です。はい、サイコロ振って出た目によって、はい、その出た目のレアリティの、あ、無理でしょ、モンスターを連れてく。6が出たら星6を連れてく。星6モンスター、はあはあ、星1が出たら星1モンスター。星1ってなんだ。星1って何つうの。星1って何。星1、星2が出た場合はもうフレンドガチャでその場で手に入れる。うわぁ、これはなるほどなるほど。もう5か6以外もう無理ですね。無理ですね。究極引かないと、うん、そうです。なのでそれをじゃあ行きましょう。早速やりましょうか、はい、まずはだから行くクエストをサイコロで決めたいと思います。これでめちゃくちゃ重要じゃないですか。誰が振る、誰が振る。でちなみになんですけど、究極がいいよ、もし勝ったら、うん、GM コイン1万円分プレゼント。おお、マジで。いや、いいこれはいいの、本当にわ、これは絶対勝ちたいですね。いいですね。あ、じゃあみんなで分けていいってことですね。うわ、究極で全員6だぞ。よしよし、これ1万かかってます。誰が見てんだよ。じゃあまずここ重要っすね。激究極やだね、うん、そうっすね。そうですね。まだ3、4以外、まだイザナミとかの、はい、そうだね。じゃあ1、2か5、6、1、2か5、6、これでいいの。これお願いします、はい、3、4以外、3、4以外いきます。来い、それ。あっ、あー、やっちゃった。4です。4、激究極かよ。いや、これ超絶超絶よりむずい疑惑ありますからね。まだまだみんなが6出せば。いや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 、なんでまずここでだからクエストを選ぶってこと。何が簡単ですか。一番一番簡単な小雪ってイメージありますけど、激究極は小雪。でも適性狭くない、そんなことないですか。小雪簡単だよね、割とね。それか三雲行って、最後ダルマ出るの、ダルマ出るの祈って。なるほど。小雪、小雪で行きましょう。行きましょう。星6当ててもナイチンですよ。ナイチンですね。ナイチンいればね。ファンデか。誰か一人はナイチン連れてきたい、ね。はい、うん。はい。じゃあ小雪にするとして、じゃあ誰か。どっから行きましょう。どっから行く。いや、誰か頼むよ。星6は2人欲しい。頼む。いや、これ6出る確率って。せめて貫通じゃなきゃダメ。貫通じゃないときつい。貫通じゃない。じゃあ、そうなんだ。なんか誰か、ほら、星5でも強いやつ連れてけるのがいいよね。はい。じゃあ、いきますね、早速、はい、立ち上がサイコロチャレンジスタート。そういうの、オリジナルをやめて。やれって言われてる。いや、誰に言われてる。やったし、頭でやったから、うんうん、やらないですか。あ、じゃあ次、サイコロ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 。当たってるし。やった。おやったいるんですよ、やっぱこのオリジナルフレーズ。サイコロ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 がいいかもしれない。はい、わかりました。きた、でかい。一番もらうぞ。よしよしよし、いきます。サイコロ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 。はは。おお、もうこれ3。いや、3使えねえな、大島。待って、3 3逆にいる。いくよ、はい、サイコロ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 。おお、来ました、6。おい、3、てめえ。俺も3いなかったんですけど、今見た。3取って、フレーガチャで。サイコロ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 。これで6出たらいける。あ、ごめんなさい。サイコロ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 。6、6! なん
さんって。さあ、ということで、うん、はい、星さんなかったんで、ナクヤと大島。これ見たことないけど、俺。無理やり今、フレンドガチャで。はい、知らないですか？これ何？これ知らないですか？ドズゴーン。ドズゴーン。見覚えないなぁ。見覚えないんだけど。ドズゴーンね。ドズゴーン知らないですか？ズゴーンをね、フレンドガチャで引いて、で、今、進化させました。サボテン。ドズゴーン。ドズゴーンですね。もうあれぐらいのタスなら振らなくても一緒だ。一緒だ。でもね、はい、なぜこれにしたかっていうと、はい、ね、3体ぐらい出たんだよね。はい、出ましたね。でもね、爆発唯一。あ、なるほど。爆発持ってるから、2人とも。あ、なるほど。これじゃあ友情も拾いつつ、友情も仕方ないよね。そういうことしかないよね。そうですね。いや、もう他の、俺と淡路はね、結構強めにできたから。そうですよ。最適性積んできた。いけるんじゃないですか？いける？意外と。勝つしかないっすね。これでいけたら、行きましょう。ね、はい。サンドイッチ。星3サンドイッチ。ということで、激究極小雪サイコロチャレンジ。はい。ストライク、ショット、ショットショット。もうみんなで友情。加藤、マジで1万円分のコイン欲しいから。うん、頑張ろう、はい。頑張りましょう。これ勝てたらでかいよ。うん。いやでも剣があれだよね、剣取るといいみたいです。うわ、あそうか、剣士をとにかくドズゴーに剣を取らせないことですね。そうだね、取る、マジで取るなよ。わかりました。はい、ドズゴーン。待てよ。うわー、ナイスナイス。早速いいプレイ、ありがとうございます。剣取って、すごいな。剣取って何やん、あのプニプニプニ、この丸に詰め込まれたみたいな。いける？いやあ、いっていっていって、よしよしよし、大丈夫、僕剣取るんで大丈夫です。ダメだ、取んなよマジで。これが友情、ナイチンに当てるとこ。ナイチンに当てるの？むずいな。でも遅いよね、多分。遅いですよ。じゃあちょっと粗めに打ちますね、はい、大丈夫、取んないでね、マジで。いけ、うまい。おぉ、使いこなしてる。マジで。ナイスブブ。これはブロックないもんね、確かに。アンチブロックですね。アンチブロックだから、うん、ここでお願いします。ここでプニを。はい。プニってバス。よし。おーおー、あ、いけるかもしんない。いや、まだ1ステージ。でもなんか、そんな、なんか、やり方は。やり方は合ってますね。全然無理やったよ。ヒットポイント少ねえな。確かに。こんなしかないんだ。どっちかに当てて。あの、まあ、下羽の、で、爆発当てればね。なるほど。これにまた。これって、やばい、ぷよからですか？いや、あの、とりあえず剣出さないといけない。剣出して、剣取ってぷよ。ぷよは倒さないと、あの、あんま覚えてないけど、あの、5、6、即死かな。いけ！あぁ！でも爆発いいかも。自分のも出してる。そうですね。ちょっと待ってくださいね、これだから。いででうん、俺これ取らないようにしないといけないですね。うわぁ意味のある一点に。取ったらもう、うっ、あ、おめぇ、ふざけんなよ。いや、むずい。いや、やばいやばいやばい。あー、これ目むずっ。でも特攻しかないんじゃないですか、これ。そうか。でも、剣取ってよっ、いやいやいや、あ、やべ、よし、飛ばせ。いや、だって飛ばない。やばい、やばい、飛ばしてもいなくならないでしょ。そっか、え、いなくなると思います。激急だ。うわあ、積んだ激急だ。あ、そっか。いや、ぷよ、え、ぷよ多分、あ、ぷよはいなくなる、いなくなると思います。本当？本当？天使、え、天使だけですか？いなくなって、お願い。いなくなれ、いなくなった。よしよし、これ結果しないよ、攻撃来ない。おぉ。こんな240だよ。いや、240。え、ちょっと待ってください。これハート取って、剣取って、剣取って、え、攻撃来るんですか、この天使。でも来たら怖いよ。来たら、そうですよ、ね、終わりだから。レーザー来るから。よしよしよし。危ねえ。ファイトこれボス無理だろ。あんなすぐ雑魚のやつで、致死量になっちゃうから。うわ、これは、だから、うわブロックある上のナイチに当てないと。うわ、でも重力引っかかるんじゃないですか。ちょっと待ってくださいね、こうだな。あー、無理か。あー、もう無理だ。これはまだ生きてんのかな。もうプヨを先に倒しとくのが。プヨ先やろう。よっ、うまい、うまい、うまい、よし、ありがとうございます。
あもうすごいな。俺あれ剣取って、いやエルリックつ いないと無理ですね。無理でしたね。剣取んないなんで剣だけは取んない。なんで今パワーアップしてんすか。これナイチ当てる。いやもうナイチに直接当てるぐらいの剣取っちゃう。剣取っちゃうかもしれないですもんね。うまい。あうまい。おうまっ。うまっ。うまっ。あドロップしたしかも。うまいです本当だ。あれあうわー、ね、最高だ。盾エルリック、いいぞ。友情も出るし強い強い強い。おっしゃいけるエルリック。おあはもうしちゃった。いけるんじゃないですかこれ。スタッフさん焦り出してるぞ。そうだ。まずは、意外といっちゃう。これまた当てれない。挟まれる。そうです。絶対剣出さなきゃやっないですよ。どっちに当てればここで剣出さないとやばいっす。来い。うわー惜しいなー。いや今の無理なのか。これだって挟まれないですね。ナイチメプヨきついっすもんね。やべえ、やばいな。これ何もできないね、うん、取っちゃまずいもんね。そうだ、下に行こう。いや下にも行けてないな。頼む。これでプニー頼む。え、これ1羽ですかね。1羽だと思う。ほら、宝来より簡単。確かに宝来の感じ。いけ、いい感じ。あ、あ、いっ、あ、いまあまあまあやばい。これはこれで出そう、必ず出そう、うん。わかりました。まあ、SS 打ってますよ。 SS 何。じゃあ SS 打ちますね。触れた敵の懐とか。いや、余計なことした方がいい気がするけど。やれますか一応。え、でも止まっちゃうとやばいですもんね。友情、これ友情当たんないよね。いけますよね。うん、よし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 。これでとりあえずハート出ないの。いや無理だろこれ。危ない。ハート出ないの。ハート出ないね。これでプニオ、これでプニオをとりあえずやってもらって、3ターン攻撃来ないですね。いやこれ本当はナイチにやってたいけどな。ここでプニ2体シャリ。2体シャリ。うまい、うまい。ナイチやってたかったけど、あ、しまった。あ、ハート出た。取る、取りながらも、取りながら、え、うん、エド当てたら友情で宝箱いけない。よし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 。お、マッチマッチ。挟まったけど。あいつでマッチできて、やばい。うわぁ SS? いやいや、でも無理でしょこれもう。 SS 打つか。 SS 打ちましょう。え、それ何？え、あ、貫通するの。だってこれ倒さなきゃブロックもなくなるの。なくなるの。だから下に、ちょっと下目に、下に置いてもケント行け。ここで倒さないともう負けだ。行け行け。おいだー、危ねえ。力づく。うわぁ、うわぁ、これすごいなぁ。ちょうどいい、なにこのちょうどいい。ギリギリさ、ギリギリのラインド。絶対1万ポイント取ったの。うわぁ、ここ止まん。いや、もう頑張って、ナイチに触ろう。ナイチに触っても微妙ですよね。いけ。いや、今挟まってた。挟まってましたね。エルリック打てたらよかったんですけど。3回4いけたら、でかい。僕、あ、ちょっと待って、こうだな。うん、よっ、もう触って。いたい。おー、あー、惜しい。いや、いや、これでかいですね。生き残っちゃった。え、これでも剣取ってない陣で入らないといけないという。え、これあと1は、これでもね、誰も今ね、あ、これは大丈夫。あの、あ、これ大丈夫ですか。メテオで移動するやつ。なるほど、これしかないもんな。ハート大きくなる。あー、危ね。あ、ハート大きくなった。これ剣取って2個取ってしまいそうな気がする。上まで、上に行くしかないもん。上で下に1回跳ねて、もうあれに任せるかね。これでもカード取らなきゃやばいっすよね。そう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 、江戸に任せて。でもさ、下の国はしょうがない。奈落打つの届かない気がするんですよ。いや、スピードめっちゃ速くなってるよ。あ、そうか。 SS アドだから。ナイス、それでいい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 。うわー、そうで、江戸にあれやってもらおうか。 SS ですか。いや、あの下の。うわ、これ、いけるかな。届いてる、いける。
よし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 、おお、意外と出ましたね。よしよし、危険だな。でもあープニ2体出てんじゃん。下の2がやばいっすね。もうここで SS 使わない方がいいんすか。使う、いや使わず行った方が真横抜け切れます。真横で抜く、真横で行く。プニ倒さないで。プニは倒した方がいいっすかね。あと2ターン、あとだから誰も倒せなくなる。いや倒した方がいいのか。これで SS 打って両ダメージも稼いで抜けるんだったらこれで最終ゲージ SS ないのもきつくない。きついっすかね。俺もそう思う。じゃあプニ、プニも倒した方がいいと思うよ。プニ、プニ倒しながら攻撃するからさ、うん、あ、え、あれ、あらー、そんなんないよ。ここで友情で友情で倒せ。そんなのないよ。じゃあ今のは使って使って下で。これ友情で無理っすもんね。入れないでしょこれ。あ、入る、もうちょっと薄めに。入れないでしょ。入るように打って。いや、もっといい壁側に打たなくていい。そうじゃない。いけるかな。入った。え、でもやばい。やばい。ああ。ま、今回でもまあ原因がねはっきり。はい。ということで、先般カズヤというお話でした。見事な。またやりたいと思います。はい。高評価、コメント、チャンネル登録よろしくお願いします。今日も見てくれてありがとうございました。また明日も見てね。バイバイ。新機能実装。iPhone での課金が実質 6% オフになる方法が登場。ゲームの課金は GM コインで。 GM コイン